神羅万象この場に集いし皆様のめでたきご縁、我らエンジン和をもっていざ結び立てまする。一つ思いが次の日を世界に伝える一人今宵沼田の男たちに全て一発目元気よく参りましょう。演説する王様で闇を照らすは我らがエンジン、水力の空響くまで言うともに捧げ続けた最後の祈りを、祭り衆縁陣2023年祈りの陣、深く闇夜の城川に向けていざ参訓じます。さあさあ、我々祭り衆縁陣、今年の演目は祈りの陣。先ほど説明させてもらいました祈りの陣となっております。今年は災いからの復興をテーマに掲げ、我々祭り衆縁陣少しに分し、この祈りを持って楽しい時間を過ごしてもらおうと思って祭りをよりやってまいりました。お観覧の皆様、よろしければ応援のほどよろしくお願いします。開かれしには来年をここにてご覧ください。魔法の夏に祭れる夢にて人の絵にしも雲に勝つと渦潮のクレ高圧無限のオレンジに変わって飛ばす。祈りの陣後半戦、皆さん元気よく参りましょう。朝もやけたましくるくると千両下駄に聞くとこにゃ本日祭典大皿やそうそう祭りの祭りの見やましいつの輪で噛みながら祭りはこの絵にし弥生の祈り、宇月の空空、さつきの日差し、水月六章、踏みつき、長蘭、まだね山月、夏の祭りに恋焦がれ、93年貫きて、聖母手前や花の巫女、おぎががれや神結び、しめがまたわきち集いやめ、さあ、世は面の家紋家を通りだはっはっはっは、よちょれよちょれよちょれや三つとせの岩戸がくれもしがい時祭り衆縁陣この地に咲いた魔女の体に急ぎの柏で闇災いもまだして退け祭り歌うは永死ぬき今空に変わらぬ岩の舞を大と闇を開いて祈りを捧げさあみんなで元気よく叫べせーのせいやった絵にしの坂を祈り立て祭る。